はい、ちゅうことで、三人衆そちら倒して、おじいちゃん、久々行きたいと思います。すじこおにぎりこたつの近くでは戦わないぞ。こっち来いや、おじいちゃん。ちょ、俺のこの矢がね、どれぐらい入るか試してみたい。ほら。後ろからやれば、ほら。できるようにならないだろうか。うえっ。ほっ。うえっ。あ、気をつけたまえ。気をつけたまえよ。うんねや。チャンスなんじゃ。うんねや。おお、危ねえ。じゃあ、スジコボンバー。うふえ。危ねえ。いてえ。危ねえ。くわー。いてえ、それ当たるか。あ、いてえ、いてえ、いてえ。この武器くれよ。前。痛い。うわ、痛い、当たる。ドギャン。おお、入る。ちなみに、こっちの海はどこまで行けるの。そう、行けないんじゃない。壁があります。壁や、越えれない壁。うぅ、死ぬ死ぬ。ええ、こっちまで来れたよ。結構遠くまで来れたと思わない。遊んでる場合じゃねっす。見れないし、はい、ああすいません。これ探求心も大事なんだ。おじいちゃんの弱点あったりしておじいちゃんの、おじいちゃんの孫とかいますほら、おお、カサネール。あ、バレた。あ、お、これやっぱリーチあるから、ど、背中ドキュン取りやすいな。マジで。ういって、ご社会だ。そればり狙えばダメや。チャンス。届いちゃうもんな、これ。おじいちゃん完全にこっち見てるからね。そっち見てるとき、今までだとね、やってもね、届かなかったんだけど。ああ。スタスタと歩いてるから。うん。はい、だ。ちょっと海沿い危なくない？ああ、そうね。ブーネチューの。こっちじゃ、こっちだよ。当たるんかい。いやー、おお、嘘、死ぬ。倒れてるところに削らないくれ。はい、来たー。ナイス。ほら、いいね。じゃあ俺のシモンの弓剣効かないよね。来た来た。うわ、もうビリビリ来た。嘘でしょ。あー、ビリビリ3連打。何それ。
おじいちゃん。何もできず。半端ねえな、おじいちゃん。くそ、俺らのこのニュー武器が通用しないぞ。君のやつはだいぶバックスタブ入るようになったね。 あれはいいね。リーチのおかげだな。じじいさん、ナムナムしたとおめがだなってもいいことねえんだよ。ローリングの時間だっていうメッセージ拾ってしまった。今の輸血液はいいペースだったからな。あとはそのほんと半分からどうするよおいみたいな感じで。あ、広いやつ、ほら届いちゃうぜ、はい、ドーン。これ俺もカサネールでできないだろうか。無視する。ダメだ。うえ、ブルンブルン。あたたたた、いいね。君を見てるときは張りたい、うん、バックスタータイム。え、カサネール入んないで。君を見てるときは、ああ、ダッシュで逃げないの。あっつ、ああ、ダッシュで逃げない。あっつ、あっつ、あっつ、あっつ。おお、こっち見てる。見て、こっち見てるときは俺がパリタイ。無理できない。バックスタイム。二人とも狙いすぎじゃねえかこれ。え、なんか2回2回筋子取ったの今。筋子チャンス2回あるんだよ、やっぱり。ああ、死ぬ、死ぬ。ダメよダメよこれ。暴れてる暴れてる。いやー、逃げるな。よっしゃー、よし。ぼーっとこっち見てるな今。あ、俺も危ない。ぶっ、おやいやいやいや、危ねえ危ねえ。おっ、あー、嘘、危ない。倒れてるところに、あれはもうどうにもなんない。ダウン攻撃きついな。うーわ、それはあ、無理です。はい、強いな、強い。ということで今日はラスイッチ、ラスイッチ。今俺手振ってたけど、あとやる気ねえんだが。やる気あるよ。この目を見てみれ、俺のこれ。やる気にあふれたこの目。死んだ魚だな。やる気の、あー、たたたたた。やる気に。やる気のある死んだ魚の目。スジジー。言いにくい。ゴースのスジ。なんかそういう風に書いてるように見えてくるな。うん、感じであれ筋って読むんだけどさ。危ねっ。俺は R2 やらない。おお、俺に来た。ふい、おっち、ふい。あら、痛い。長いやつ当たってる。俺長いやつって分かってんのに。おりゃ、なんでこっちダム攻撃入らないの。そしてこっちチャンス。ひえー、痛い。あ、これダメダメ、端っこダメ、端っこダメ、引っかかるから。行って、折り返したい。すげえ。
ないそこ。ドン。筋子ドン。おじいさん疲れてるじゃん。うわ、息切れてる。長い。ほら。お。確かに食べてるだろ。おじいちゃん端っこダメだって言ってるでしょ。筋子ボールもダメや。弾速速い。筋子の投げ方アンダースローだわ。ソフトボールだが。あわやるな。ドン。うわー、分かってたのに。ブー。痛い。おっしゃ、届いた。ナイスナイス。いいね、おじいちゃん誘導係いいよ。R2使っちゃった。こっち見ないで、おじいちゃん。そっち、そっちのほら、係の人。こっち見て、ほら、そうそう、係の人。黄色いよ、ほら。そういうことだ、おじいちゃん。黄色いよ。はい、係の人見てね。おじいちゃん、目そらせばダメだよ、おじいちゃん。あ、痛っ。はい、おじいちゃん、係の人。そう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 。あー来てしまった。よいしょ。よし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 。あー、いいね、いいね、いいね、おじいちゃん。はい、おじいちゃん、係の人ね。はい、はい、そうそうそう、係、はい、ちょ、違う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 。俺じゃない、俺じゃないから、係の人、俺じゃないから。違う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 。おじいちゃんほら、違う違う、ガラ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 見ようか。おじいちゃんガラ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 。おじいちゃんのガラガラ何ゲーガラそれ。あ、痛い。おじいちゃん違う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 。はあ、スタッフ死んでしまう。ああ、死んでしまう。おじいちゃんこのガラガラ、お前もっといいガラガラ持ってきてくれじゃ。全然ダメ。そう、でもいい、いいがったよ、いいがったよ、途中まで。でもなんか、あれ、見失ったらちょっと一発、あの、銃でも入れて、ちょっとヘイト稼いでいたら。あ、そうだね。俺、スローイングナイフもあるから、ちょっと遠くから気を引く。うん。ガラガラとか、いろいろ。おじちゃんに、俺、あ、あ、俺、いいこと思いついちゃった。何？ここで飛躍ですよ。青い飛躍。ああ、飛躍。うん。飛躍で俺の存在薄れさせて、あとほら、スタッフは見えないっていう。裏方だと。うん。それちょっとじゃあ、覚えてたら次回やるかな。ということで、ということで、光明が見えだということで、お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。へばむなぁ、まんつなぁ。バイバイ。あ、どうも。あ、どうも。今日は、はい、今日はちょっともうそろそろおじいちゃんをやっつけたいなと、はい、思っておりますが、はい、本日ね、11月、22日なんですけど、はい、ちょっと私個人的に、まあ、大変嬉しいことがありまして、今日。ほう、はい、はいはい、なんと、フロムソフトウェアから、はい、報道関係者各位ということで、あの、プレスリリースが出ておりまして。なるほど。11月22日付で、はい、ダークソウル with アルトリウスオブジ、アビスエディション Windows 用、はい、こちらの Steam へのオンラインサービス移行のお知らせということで発表がありました。いやー、よっしゃー。嬉しい。あ、おめでとうございます。超嬉しい。あらららららら。あの、まだいつっていうのは確定してませんが、はい、今までね、その、パソコン版 の、 その Windows 用のダークソウルが、あの、マイクロソフトのね、あの、ゲームズオブ Windows ライブっていうのが、マイクロソフトのサービス、オンラインサービスが終了しちゃったために、はい、ちょっとまともに動かない、新規インストールの場合はもう起動すらできないっていう、はいはい、非常にちょっと厳しい状況だったんですけど、君動画でちょっと上げてたやつかな。そうね、でそれで、まあ、海外版はちゃんと、はい、あの、反響を持っているバンダイナムコが、
うん、いろいろ頑張ってスチーム版にも一足先に移行してきてたんですけど、うん、なぜか国内版だけは何も、ちょっとされずっていうことで、ちょっとあの僕がやってたわけじゃないんですけど、あの春さんという方が、はい、署名運動を、されていて、僕はちょっとそれにまあ賛同して、うん、まあいろいろその今動画を通じてですけど、うん、まあ、PR というか、今こういう状況ですと、うん、まあもしよかったらあの、参画していただければ嬉しいですということで、署名運動の、ね、あの少しサポートというか、うん、そういうことさせてもらってたんですけども、やっとここで実を結んだということで、はい、なるほど、こういうこともあるんですね。あるんだな。だからですから今国内では一切ダークソウル、うん、パソコン版のダークソウル1は買いようがなかったんですけども、うん、今後はだからスチームで普通に買えるようになり、うん、ですでにパッケージ版持っている方は、うん、無償でもうスチーム版のそのゲームデータをもらえると。プロダクトキーもらえるというか、プロダクトキーがあるから、そのあのパソコン、自分のパッケージのね、キーがあるから。なんか俺も買ったような気がする、うんうん、君も買ったよね。俺も持ってる、持ってる。だからそれを、うんうん、あの Steam のクライアント上でその有効化っていうのをすれば、うん、もう無料で使えるっていう、まあ、海外もそういうサポートだったんですけど、今回それが適用になるということで、いやー、嬉しい。おめでとうございます。やっぱりあのダークソウル3でこのシリーズ知ったっていう人もいるだろうし、そういう人がじゃあ1ってどんなゲームだったんだろうっていうのをね、うん、やりたいという方も多分大勢いると思うので、まあ、戻る人もいると思うよね。そうそうそう、きっとね、それがね、うん、選択肢がプレステ3しかないっていうのは非常にね、国産のゲームなのになんでやねんっていう話だったんで、うん、ちょっとそれをがちょっと今日ね、非常に、その報告を受けてすごくハッピーでございます。じゃあ今からダークソウルやろうだな、うん、違う違うブラッドボーンだから、はい、今日はブラッドボーンかはい、わ、はい、かったということで、この勢いでおじいちゃん倒しに行きます。あとちょっと俺もじゃあね、あの前回のちょっと収録見直して、はい、雷ビガビガやられて死んだ、はい、あれ全方位に飛んでるっぽいんだけど、うん、でも隙間があるよ。あ、隙間がある、うん、ちょっと隙間ちょっと見つけられなくて、俺はこれ、うん、これでないかなと、やっぱり出たガンでいこうかな、このガンで。あ、分かった、あ、来るガン。でも隙間あるから、はい、隙間とかそれ分かっ隙間あるなって分かったって、それすぐそこに行けるかどうか分からないでしょ。はいはい、だんだんガンの方が早いよきっと。ガン、それで連撃食らって死ぬオチが見えるよ俺は。うん、あともう一つ、ああ雷って水通すよね。ああすごいね。 あえて沖に走っていこうかなまず死なないようにしてきれ、あ、はい、まずそこまで行かないとね、ああ話にならないからね。俺はやっぱあの前回言った通り青い飛躍を持ってきたから、ああお前のそのガラガラに矛盾にさしてる間、うん、俺は飛躍で姿消すから。あ、そう、じゃあ俺が引きつけておいて、そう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 、沖におじいちゃん連れていくよ俺は。ああ、はは、痛い、食らってますけど。おっとっと、ダメでしょおじいちゃん、やばいやばい、あ、なんか俺ちょっと足取り重いなあ。あらー、やばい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 、こっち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 、もうやばいもうやばい。ちなみにおじいちゃん多分魚介類だと思うんだよね、まあ、いくらおじいちゃんでしょ、ああってことはまずあのオイルを塗ります。オイルを塗ります、はい、から焼きます。大して聞いてねえな。はい、ズギューン。あ、君の声がちょっとやばいな。やばい、はい、ロボ声、ロボ声厳しい。まあまあ、でも OK。 おーつおーつおーつ、あーら、そっち行ったよ。ちょっと早くヘイト稼いできて。そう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 、タゲ移動。あー、どん、あ、いくら丼、あ、じゃあすじこ丼、回復したのが。おじいさん、その
壁を背にするのやめてけりゃ、うん、おじいちゃん動かねえな、壁から離れねえな。おじいちゃんほらいろいろ背負ってるからこれ、はあ、ああ、ま、こっちじゃないよ早くスタッフ、はい、まずオリーブオイル、オリーブオイル、はい、からのソテー、あらー、あた、あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ、ギリじゃん、ギリじゃんっていうか、なんだ筋子取ったのに投げねえかって筋子食べたな、おじいちゃん時々口に入れてるから